これから上映するのはロボットコックというクッキング系アクション映画の金字塔なんですよ。何度見てもいいんですよね。へえ。ってあんたも一緒に見るのかよ。当たり前じゃないですか。好きな時に好きな作品を見られるのが支配人の特権なんですから。あ、そう。さあ始まりますよ。上映中の居眠りなんてもってのほかですからね。素晴らしい映画を制作してくれた方々に敬意を払わないといけません。私から言わせてもらえば、まばたきすらももったいないですよ。おう、やべえとは言いつつ、この空間は妙に居心地が良くて、なんだか眠たくなってきちまった。だがせっかくの支配人の行為を無下にするわけにもいかねえ。寝ちゃダメだ。私には記憶はない。何のために生まれたのか、家族も友も愛する者もわからない。だがこれだけははっきりとわかる。私は料理のために生きるのだ。なんか急に眠気が。眠たかった。よし、寝ずにいられたね。必殺両ギャラクシーエクストリームフランベ。やっぱ映画館って眠くなる。面白かったな。
ようやくラストシーンだな。この味、温かい母さんの味、思い出したぞ。この隠し味は塩だ。母さんの秘伝のレシピ、しかと受け継いだ。これからも俺は料理に生きる。面白かったな。ふう、なんとか眠らずに見ることができたな。しかしいい映画だった。映画の良し悪しに古いも新しいもないんだな。ちょっと感動しちまったぜ。この名画座がなければこの先もずっと見ることはなかったんだろうな。多様化した時代を生きる人たちに昔の映画を通じて感動を与えたいから。他にも映画やってるみたいだし、これからもまた時間を作って来てみるとするか。今日はありがとうな、支配人。って、お前が寝るんかー。